パーシモンハゲレッスン、ハゲ兄貴を改造します。でさ、あ、そうか、クラブこれしか持ってきてないんで、最初にちょっとビフォーアフターを撮るためにフルショットしてほしいの、はい、ちょっとなんか一致慣れたクラブない、なんかちょっと長めのクラブ。でも持ってこなかったこれしか持ってこなから持ってきたやこれしか持ってこない。裏はないじゃん。裏はやりたかったな。まあいいよこれで、うん、ワンサイダーでいいよ。ちょっとそれで、あ、これで、うん、ちょっとそれワンサイダー何度する？45番。45、うん。それでちょっとまあポーンとフルショットしてみて。フルショットちょっと2、3発。いつも通り。いつも通りコースの感じで。いつも通りですね。45度は今みたいにちょっとトップ目で当たってた方がいい球になるんだよね。アルスピンも効くし、まあいい感じだわ。いつも通りだ。なるほど。なんかちょっと今意識した。いつも通りよりいいかもしれない。いつも通り。まあこの間のスカイウェイのラウンドレッスンで言ったのはちょっと意識してるから少し良くなってるわ。いつも通り。まあ、やっと良くなってるわ。なんかいつも通りじゃないの。そしたら次さ、あのさっきちょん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 やってたぐらいのアプローチちょっとやってみます、はい、まあ、振り幅的に8時4時ぐらいの、9時3時までいかないぐらいの振り幅の。でその次なんかちょっと当たりの悪かったもうちょい大きい振り幅あるよ。あれ50ヤード狙いぐらい。そう、うん、それちょっとやってみます。さっきよりちゃんと当たっちゃってるんですけど、うまく当たってるわ。あ、これなんだ。そういうのが出るんだよね。で、はい、ちょっとここ行って、はい、でこれを今日直していくんだけど、兄貴のはよく言うと力感がこう行きも帰りも同じ打ち方なんだけど、それがちょっとこういって左肩下がって傾いて戻すっていう感じなんだ。だその辺の小さい動きだったら傾いて戻すだから、こうやってなんかうまく打てるわけよ。これがちょっと振りが大きくなるとこのこういう感じの動きになるから、あのやっぱダフリトップが出やすくなるのと、クラブが長くなるとやっぱこういうふうにクロスをしてこうなってっていうのが出てくるね。でこれアイアンって下ろすなの。これがこの間も言ったパターでね、パターでゴジーンってこうやってロングパット打つって言ったら、そんなにこう上げてポンじゃないじゃない。ポンってこういう感じになるじゃない。ヘッドが加速して球をこう打ち抜いていくっていう感じになるでしょ。小さいのでやるとちょっと大げさにやるとこういう動きになるわけだよね。ここのスピードが違うでしょ。兄貴の場合よく言うと行きも帰りも同じスピードで力感がないんだけど、こうなわけだよね。こう傾いて上がったものをこうやって落としてるだけみたいな感じだけど、それをもうちょっとロングパット風にポーンとこうやって加速してポーンとこう、最初どうしても力んでるように感じちゃうけど、このこういう使い方を覚えてほしい。上げるじゃなくて上げない。パターンの、本当パターンのイメージをこうやってやって。で、それをそのままでかくしていく。そうすると軌道も今ここで鋭角に上がって、ちょっとこうやって戻ってくるのが、低く上がるとこういうふうに、こう。そしたら勝手に体もこうじゃなくて、レベルに回るようになって右に乗れるようになるから、
そうするとここでクラブを下ろしてくれるスペースがあるから、ちょっとその感じでちょっとやってみて。でまずはロングパットのイメージでちょっと、ロングパットのイメージで、パター上りのもうグリーン手前乗って2段グリーンの奥にピンがあって、それ狙うような打つパットみたいな。そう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 、わかる。そのもう全然動きが締まってるよ、その方が締まってる。そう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 、だ最初はどうしてもせわしない感じと力んでる感じがあるんだけど、それはいい意味で、あの力が入ってるわけです。今までのは悪い意味で力が抜けちゃってるから、やってる。ライブじゃないから、ライブじゃないから大丈夫。いいよ。ライブじゃないから。そう。その感じなのよ。それがなかなかほらコースでなかなか難しいか ら、 だからどっかしらでね練習場ちょっとやりなかったの。まあ徳ちゃんもそうだけど、でも雨だからこの2人とも仕事になんねえんだよと思って今日は全然関係ないですか。いや今日はギリギリダメよ。屋根まだないの。屋根あるんだけど、中じゃないんだ。屋根っぽいところ半分がベランダみたいな形になって、まだ防水屋さんがやってないから。そうだね。これワークマンのコールだよね。あれ違いますよ。ちゃんとしたやつ。ほら全然振ってないのに行くでしょ球も。うん、ちょっと力は入ってます。あ、そうそう、力、力、いい意味で力入ってるんですよ。今ぐらいまで200ヤード。これ200。それ200。そしたらほら勝手に腰も回るし左に体重乗ってるし、ぐーんって。そこなのよ。腕にも力入ってます。いい、そう、全然入って、入って、そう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 、全然いいじゃん。で、そのバックスイングでもっとあのフォローでかくして、もうちょっと飛ばしてみて。バックスイングはでかくしないで。うん、そう。で、本当ね、パターでガコーンって打つ感じなんだ。あのね、そっちまで持ってかなくていい。前、前に放る感じ、ぶん投げる感じ、うん、そこなのよ、そこ、そこがね。もう一回今のでもだいぶこう意識してやってるからいいんだけど、やっぱ今までがもうこうなっちゃってるから放り投げれないよ。もっと極端にここからバーンとこう離さないとダメ。離しちゃう。特に右を体から大きく離しちゃう。うん、右腕をここをこっち伸ばすように。さっきのこのパターでガーンとこうガーンと打つこの力感のイメージでバーンとこう。前に前に、こっちを。もっと、こっち持ってきちゃダメ。最後顔の前で終わり。そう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 、もう右の体側伸ばしてる。その右ここ伸ばしてる。そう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 、いいよ。方向なんかどうでもいいからね。方向なんかどうでもいい。まずそのホール感じ。そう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 、まずさ
腕がこう顔の下じゃん。右腕で顔隠す。右腕で顔隠す。右腕で顔隠す。ブーブーブー。そうそう顔隠す。こっち。こっち。あ、いいよ。それ使わないから大丈夫。そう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 顔の前、右、右が顔の前、右が顔の前、でももっと こっち伸ばすから、ね、そう、そっち、そっち、そっち、ここ、クラス、ここ、こうよ、放り投げる、そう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 、オンサイダーで練習してる2人とも、2人とも45度、そう、それぞれ兄貴。ズバ、それだ、ズバババじゃねえよ、それでだ。なにそれ、トクちゃん。なんだそれ。よし、じゃあ兄貴はそれで練習。また後で撮ろう。